はい。酒好きな新潟人だけど、今は静岡にいます。ユッキーです。ラブホテル。ラブホテルです。現在。ね。ラブホですよ、ラブホ。ラブホに一人で来てまーす。ほら、ラブホね。ほら、バイブもある。バイブもある。よし。今回はですね、静岡で売ってましたハイサワー真ん中絞りレモンをいただきたいと思います。ちょっと氷がねないのが残念なんですが、氷がないんだよ。うん、まあ製氷機はさすがにねラブホじゃ置いてないでしょ。よし、そうじゃ、乾杯。まあ、ハイサワーはね、ちょっと酸っぱいな。美味しいとこまだけど真ん中製法。お酒ではありません。シチリア産果汁 10%。35周年みたいです。ハイサワー。お酒を1に対してハイサワー3となってますね。ハイサワーのレモンは必ず輪切りにし、果肉の一番美味しいど真ん中だけ、絞ります。なんかここになぜかシールが貼ってあって、読めないんだけど。皮ごとそのまま潰す絞り方をしないのは、皮の苦味、渋みを入れないとかだろ。元祖サワーのこだわりです。だって。やっぱ焼酎はね、宝っすよ。宝焼酎。でもやっぱあれだな。うん。まあ、ハイサワーちょっと酸っぱいね。他のあの、レモンサワーに比べると。酸っぱいっていうか、他のレモンサワーってそもそも、ちょっと甘いんじゃない？砂糖入ってるじゃん。これ原材料言ってなかった。原材料が、レモンと水飴とワインと香料。あ、一応水飴入ってんだろ。隠し味にごく微量のワインを使用しています。アルコール 0.2% 以下。へぇ。そうなんだ。あー、ちょっと氷がないのがな。ここに氷をぎっしり入れてからやりたいよね。そしてつまみは梅干し。うん。うん。梅干しうまい。うん。うん。皆さん、静岡県来たことありますか？僕はありませんでした。で、新潟からね、静岡ね、下道でずっと来たんだけど、20時間ぐらいかかったね。20時間以上かかったかもしれない。しかも、むちゃくちゃ雪降っててさ、やべえよ。あの、長野県のあたり、むっちゃ雪降ってて、しかも山道でよ。ごっそ降ってて、で、あの、除雪車はもう、何台も通っててね。でも、すっげえ急な坂を何度も登って、ようやくこっち着いたんだけど、静岡はね、なんと言ってもあれですよ。富士山が綺麗だった。
世界仰天ニュースってやっぱ面白いよね。まあ静岡はね、うん、ちょっとね個人的に感じたのは、あの人がちょっとあのなんか世知辛いじゃないけど、なんかあんまりいい人がいなかったっていう感じかな。あと、長野県の人はすげえいい人だった気がする。長野のあたり、なんかね、あの車運転しててね、あの車運転しててわかるんだけど、あのほらなんだっけ、ウインカーじゃないんだけど、なんだっけ、あのこうウインカーとさ、なんか左と右のウインカーパカパカやるやつあるじゃん。左と右同時にさパカパカって、あれでほらほらなんかあのありがとうみたいなあれがあるじゃないですか、サインがね。確か長野県のあたりにいたときにすっげえされたの、あれ。別にあの譲ったわけでもないんだけど、なんかすげえされたんですよ、うん、でもね、あのまあ新潟でもそうなんだけど、新潟もね、ほとんどされない、あれは。うん。例えばこう、さあ、あの、交差点じゃねえや。なんかそういう場面でさ、入ってきたな、俺が譲ってやっても、その相手は全くその、ウィンカーのあれパカパカするの、全くやらないし、うん、俺はね、やるようにしてるんだけど。まあ、やられたら嬉しいじゃないですか。まあ、車乗ってる人限定だと思うんだけどね。うん、静岡の人は、俺譲って、明らかに譲ったけど、何度も譲ったけど、もう一切パカパカしない。うん。もうあれだけでも大体、あの人となりが大体わかる。ああ。だからね、新潟の人間はね、大体、あの、5割ぐらいだわ。パカパカやってくれるの。まあ、ほとんどやんない。3割ぐらいかな。やる人3割ぐらいだね。でも長野の人めっちゃやったもんね。え?っていうレベルでやってきたもん。え?俺、え?いや、俺譲ってないんだけどっていう時に、普通になんか、あの、いや、そういうつもりじゃないんですけどっていうやつでも、パカパカしてきたから。うん。しかも明らかに、あの、なんか、トラックの運転手、うんちゃんみたいな、明らかにしなさそうな人間が、パカパカしてきたりするから、うわーと思って。すげえ優しいっつうかさ、なんかこう、思いやりがあるっていうかさ、そういう感じだよね、長野の人。多分長野だったかな。うん、多分そこら辺の人だ。あの、あれがあるやつ。あの、なんだっけ。軽井沢。多分長野だ。長野県ね。軽井沢通ったからね。あそこら辺マジで雪がすごくてさ。あんなとこにいたら凍え死ぬぜ。
パーキングエリアとかでさ、よく、止まったんだけど、ものすごい雪でさ、雪の壁ができてるレベルなんだよ。俺が行った時はそこまで雪の壁できてなかったけど、やっぱ軽くできてたからね。軽く50センチぐらいの雪壁みたいなのがぐわーってできてたから。いや、1メーターぐらいか。1メーターぐらいのね、雪壁ができてた。両側にね。まあ、世界仰天ニュースはやっぱ面白いわ。これは、うん。俺録画してるんだけど、見ないんだよね。なんか、まとめて見ようかなと思ってんだけど、なんかちょっと時間がなくて見てないんだけど。今久々に見てるわ。仰天ニュース。面白いね。まあいいや、とりあえずね、まあそんな感じですよ。だから結構長野の人やっぱり優しいんじゃねえかな。心がこう、なんか、豊かなんだろうね。あそこら辺やっぱり。なんなんでしょう。まあ。わからん。北海道と同じなんかな。まあ、北海道もあれなんかわかんねえけど。雪が多い地域って、まあでも新潟も一応雪が多いんだけどね。やっぱ北海道の人ってなんかほら、まあ俺北海道行ったことないかわかんねえけど、なんかこう、なんかそんな感じしない？あったかいっていうか心優しいイメージある。やっぱそういうなんかあるんかもね。ほんと世界仰天ニュースはほんと面白いと思うわ。まあ録画してるけど見ないんだけど、たまに見るとやっぱすげえ面白いよね。毎回この仰天ニュースでもう号泣しちゃうもんね。やっぱり、ここまで面白いあれだわ、あれはないよ。テレビ番組ないよ。毎回いい話で泣いちゃうもんね。まあとりあえずね、まあ静岡来ましたけども、まあ雪は全然ないね。まあ当たり前なんかもしんないけど、静岡来たらもう全然雪はないんだけど、まあない。でもその来る途中がやっぱね、軽井沢のあたり、長野のあたりめっちゃ降ってたからね。まあハイサワー、これは、氷あればやっぱもうちょっと冷えててうまいんだろうけどな。
これちょっと氷ないんで微妙なんだよな。なんか微妙なんだよな。ただしかも結構高いんだよこれ、ハイサワーって結構高いんだよね。なんかもう昔に俺ハイサワー俺あの動画で上げた気がするんだけどさ、まあとりあえず三つ星だな。今日はちょっとあれがないからね、あの書くボードがないんで三つ星でお願いします。それではご視聴ありがとうございました。